何何？そっちがすごくいいし。トルビ山公園。よいしょ、入山場所。あらららら、一回で回らんのこれ。トルビ山公園か。これ左やから。東海道自然歩道。ここがトルビ山公園いうて鳥居があんだけど。鳥居はあるけど見当たらんね。なんか地図かなんかないかな。地図。地図見当たらんね。あ、やっぱり奈良はおるか、マムシが。地図も何にもなかったら分からへんね。歩かれへんの。あ、見晴らし台がある。見晴らし台。あっち流れてくるかね。看板が見当たりませんね。これトイレでございますか。それの人なんかちょっと歩いてるね。見晴らし台。ここから何メーターか入ってないの。入ってないか。こっちはその広場に行くわ。じゃあ上上がってみるか。春日皇后陵に来たのが途中でうろうろしてわからんようになってね。鳥見山公園やって。あの見晴らし台で書いてあったんで上がってきたんだけど、あれへんがね。見晴らし台どこまで上がるんですか。地図何もないからね。そや、携帯の地図聞く。スマホのナビで行ってみましょうか。ゼロメーターで、いやもうちょっとあんねやろ。この表情おかしいんやな。登山になっとるかね、これ。ね。登山に。トレッキングシューズ履いてくるのに。どっちですか？どっちでしょうかね。展望台左やな。左行ってみましょうか。左50メーター。下からで相当あるね。300メーター、500メーターあるかもしれない、下から。ここですか。いやー、見えた見えた。かつらぎが今後だ、音羽が。熊ヶ岳、龍門岳、稲村岳、三条ヶ岳、大谷ヶ原、国見山、二条だ。ずっとかつらぎだ。で、これ今後だ。はいはい、見える見える。で、この下が、これ、うねび山なのかな。うねび山。ちょっと右の方に寄って、これ、耳なすさん。大田町。
これ大浦町ですか。わからんな。行ったことあんねんけど、何回もね。どこがどこだかわからん。鳥見山公園展望台でございました。奈良から宇田からね、大和の山からいろいろ大和山山いろいろ見えますよ。ちょっと下から上がってくるのはちょっと時間かかりますけどね。すごいと思ってね、見えたかいないわけだから。はい、ありがとうございました。山山降りましょうか。今年はほんまに葉っぱがね、夏暑かったんで、ずいぶん早くから落ちとるんやけどね。これ降りられへんか。え、遠ざかるかね。左で降りるとこないのこれ。そこにね、屋根が見えねえ、そこにね、その水を下に。あの辺に降りるとね、バカドボッチングとかそんな小屋はなかったかね。おお、鳥おる。今の鳥なんだろう。鳥降りましたけど、ここから降りてみるか。これやっぱりね、ほとんど歩いた跡ないな。ないね、これは。あ、ここにあんのや。ここに神社があんのや。はい、失礼しました。これはどうもどうも失礼しました。これがバードウォッチングの。ここからバードウォッチングするんですね。あら、何にも書いてないかね。大概どこでも、ね、書いてあるんだけどね。どんな鳥が見えますよって書いてない。ハスが咲いてるかね。ここにね、休憩所があるんだけど。鳥見山やけど、全然鳥が一羽見ただけなんだけどね。あ、見晴らし台、展望台。広場があるよ、広場が。広場があって、テーブルと椅子があって、椅子があって、こっちも椅子がいっぱいあります。建物の跡かね、これね。
ヒノキか。大きいヒノキはね、結構広いんですね、なんかね。鳥見山と富野祭りの庭、734メートル、日本書紀神武天皇4年2月冬に恐竜の時を鳥見山の中に建てて基地を名付けて、灰原やろな、今の現在で言う方はね、灰原やね。鳥見山がね、そうですか。どこに火が立ってるの、あれが火かね。あれが神武天皇が来られたらしいよ。はい。ほんまかいね。ああ、この巣がすごいね、これ。下くぐっていきましょうか。はい、失礼いたします。うわ、この巣や。ここや、福山くんですよ。ほら、すごい日が立ってんやけど、すんません。鳥見雲時日石読めない、ちょっと読みませんでしたね。はい、すんません、読めなかったですわ。よくなんか入ってないかね。下芝でございます。これ、これこれ、チェーン貼ってあるのね、反対から出てきたら。こんにちは。じゃあ、すいません、山頂の方に登りたいんですけれども、はい、どっから行ったらいいんですかね。山頂は私分からんけど、展望台がありますよ、はい、上に。そこから展望台ずっと。そこから今上がったんですけどね。はい、そこから左ずっと上がって展望台。時間にするとだいぶかかりましたね。こっちは公園ですか？こっちはずっと公園で。あ、じゃあこれはずっとブラブラとしてるんで、山の方はこっちですね。あ、上で、いろいろ見えますね。大阪の方、大阪の山まで上上がると。あ、そうですか。はい。わかりました。すみません。はい、ありがとうございます。